彼女はものが違うんです。野球で言えば王貞治さんですよ。それほど偉大な存在ですから、真っ先に、しかも声を大にして言わずにはいられません。菊池姫なエコーすぎ問題、未だ解決策が見つからず。うおお、菊池姫なと不倫したいわ。これも戦争起こるだろ。ええ、お前らも抜いてると思うと筋力の精子を出しきれないからやめろ。菊池姫なエロすぎてコンビニで雑誌見たら買ってまうわ。人に言われへん。令和の完売クイーンやからな。令和になっても紙媒体で魅了する姫な女神だわ。姫なニストの Y 歓喜すれ。同級生羨ましぎうちとしや。姫なの赤ちゃんになっておっぱいにむしゃぶりつきたいのに粉ミルクで育児されてムラムラ爆発して生後半年で精通したい。またの間が広いのもええよな。つまり安産型貧乳だったとしてもエロい骨格してる。なぜグラビアは畳でエロくなるのか。沖縄撮影よりよっぽど良いから必ず和室は入れるべき。ブラボー。